네, 이번에 제가 감독한 쇼필름 트랩바의 서인국의 글로벌 스포트라이트 어워드라는 멋진 상을 받게 돼서 너무너무 영광입니다. 이 작품은 한국에서의 활동 촬영 외에도 시상식으로 일본에 가 있는 동안 나고야에서도 촬영을 했었습니다. 누구나 만나는 삶의 어려움에서 상상력을 사용해서 도망치려는 그런 주인공을 만들어 봤고요. 그리고 굉장히 추운 날 촬영을 해서 고생을 했었고, 그리고 후반부, 초반부에 액션씬들이 조금 들어가 있는데 그 부분들을 좀 1차원적으로 괴로움을 표현하는 느낌으로 좀 촬영을 해서 굉장히 만족스럽게 나왔던 것 같습니다. 네, 영화제를 통해서 꼭 많은 분들이 봐주셨으면 좋겠습니다. 아리가또 고자이마시타. 감사합니다. 오메데토우고자이마스. 何も言うことないですね。すごいな。イングク監督のトラップバイス。イングク、ね、グローバルスポットライトアワード、ね、はい、こと輝きました。いやー、すごい。本当にね、ね、このグローバルスポットライトアワード、多くの全世界の、はい、もう著名な方々、テイラー・スウィフトさんとか ね、映画監督たちとか、過去にもたくさん参加いただいてるわけですけど、今回見事に、はい、輝きましたね。すごい、みんなの、なんか私鳥肌立っちゃった。なんかみんなのキャーっていうので、そう。おね、そう、イングクさんとね。いやもう、あのコメントの中にもありました。これ本当にまさにこの映画祭のためだけにメッセージをくださったんですけど、はい、うん、あの映像、実は彼の作品の中に授賞式で日本に来た時のっておっしゃってましたけど、その辺の映像もありますし、うん、このスペシャルなこのコメントも皆さんに改めてこの映画祭を通じてお届けしてまいりたいと思います、はい、いや今日このために来てたな。その辺いいよ、ね、もういいよ本当に。でもこれでね、ね、待ってくださって、ね、でもこれでちょっとショートフィルムのことを理解してくれて ね、いろんなショートフィルムも応援してください。そうですよ、ね、韓国のショートフィルムもたくさんありますし。そう、でもかっこよかったですもんね、この ね、あそこのこう行ったり来たりする映像とかね、それはね、後でね、皆さんね、本当にいただいて、めっちゃかっこいいんですよ、作品がね。そう、実際素晴らしい映像作家、はい、監督でいらっしゃるなと僕も思っております、うん、はい。